望に行きます。イエーイ。喧嘩を一泊二日しないように頑張ります。そのまま思ってた同じこと。喧嘩しないようにしようって、だから一泊がちょうどいいって思った。二泊したら喧嘩する ね、天気が本当あいにくなんですよ。なんで笑うの。天気あいにくって言わない。ママとね、二人で旅行行くの初めてだよ。うん、ママと二人で旅行だって大人になったね。ね、しかも有田が運転してんだよ。有田が運転してママを旅行に連れてってるんだよ。やばー。23歳になってママを旅行に連れてってる、連れてってるけど、ママが23歳の時、有田1歳だったんだよ。だから今有田に1歳の子供がいるってことだよ。キャーッ。おかしくないじゃあ別に子供がいてもおかしくないってこと。おかしくない。晴れてきた、晴れてきた。うん、なんか明るくなってきた気がする。うわ綺麗。ほらなんか光が差してた。なんて言うんだっけ、お正月の最初に見るやつ、日の出だ。お正月の日の出だ。日の出じゃん。日の出、日の出じゃん。じゃあ初日の出。お正月じゃなくても。いやそうだけど、なんかいい感じ。エモくない？エモ、意味わからない。どういうその言葉よく聞くけど、どういうあのママが歌歌いたくなっちゃったんだって。だってウキウキしてこない。歌って歌って歌って。いや、ビデオで歌歌ってみんなに披露したら、いやだ恥ずかしい。バトンなやだ。バリマンのね、思ってたね。てかやばいと。アリサのお母さんこんな人と思われるってこと。どんな人。歌うと思う、変な人だな。みんな歌うじゃん。そうだけどね。本当やばい。なんで。だってさ、ママ普通だよ。嬉しかったら歌う、歌うじゃん。だってさ、これママさ、やっぱさ、自分でも言ってたけどさ、なんだっけ。ダメ、そんなの言うと不謹慎すぎて使えない。最低。もう今のカット。違う、アリサが言おうとしてたのはママは小学生みたい。ママの喋り相手はペットと3歳児がちょうどいい。そう、いつも動物と3歳児が一番。3歳児。じゃあ大人と喋るの難しい。大人と喋るのすごい難しい。苦手なことを喋るの、うん、一番苦手。へえ、だから生きてるのが大変。かわいそう。生きてるのが大変だってさ。みんなはどう？大変。仲間いるんじゃない？誰か。やだ。仲間になりたくない。やば。自分みたいな変な人やだ。会話ができない。あ、そういうこと？つくよ。ドレミの歌大丈夫。何？ジャリスもさ、150。2円出したらどうなるかな。バレちゃうから。バレる？だって同じ色だから。2円出したら。はーい。はい。頭おかしい。ママって頭おかしいから、取れ高がめっちゃある。なんかどっか行っちゃってるよね。なんかお花畑なの、多分。めっちゃすごいね。田舎超いい。超いいの？田舎いいじゃん。住みたいの嫌いでしょ、田舎。住みたいって言って旅行に来るにはリフレッシュになるじゃん。なんで嫌いっていうの。田舎嫌いってなんか超嫌な女じゃん。そういうわけじゃない。ママが行きたいところ、じゃあ今日は紹介するね。ママが死ぬ前に。そうね。だっていつ死ぬか分かんないじゃん。そうだよ。ちょっと映った。いやー、映った。最高、綺麗だね。何してんの？ここ左折。いい感じですね。干物食べたい。干物？干物。なんか北海道のあそこの温泉の町なんて言うんだっけ？行ったところ。忘れちゃった。なんか熊が、なんか行きたくなっちゃう。登別。あ、そうそうそう、登
これ別、うんうんうん、よくお分かりで。着きました。まずこれからご飯を食べに行きます。ご飯を食べてお風呂にゆっくり入ります。温泉がねあるのでこっちは多分使わないですけど。いいよ。でもあれって普通にね、だって嫌なこと言われるもん。だからねママめっちゃ意地悪じゃん。でもじゃあここに立てかける。いるよ。で、アリサ違うの。それでアリサが思ったことをこの間ツイートしたらなんかプチ炎上しちゃった。炎上、うん、人気あるんだ。人気ないよ。なんか誰も炎上しないそれはママのこと知らないからだよ。ママのこと知ってるよ。誰が知ってる。これせっかくこれ買ったのに。フワちゃんのちゃんとしたの教えてもらえないよ。フワちゃんの棒あれ落ちるよたまに。これだってちゃんとしてんだよ。あれさ、わすごい。でこうやってこうするとカチッってなるの。でこうやってても揺れても画面は水平なの。わー楽しいねそれ。でしょ、うん、だから今日はこれを撮るからママちゃんと揺れても画面水平なの。そうほらこうやってほらこうやってできるね、はい、やばママこれ映りたくないでしょ。ママがさ、この音楽に合わせて変な指揮してる。指揮者らしい。下手な、ちょっと合唱コンクールでさ、自分から立候補したの、下手な指揮者みたい。あ、一生懸命指揮してる。ご飯を食べて戻ってきました。風呂にこれから入りに行きます。体にクリームを塗ってプレゼントでもらったやつを使います。はぁ、いい香り。本当にこの香り大好き。やばい、いい匂いすぎる。思考力を失っております。眠くて思考力を失っている。私も眠いので寝ます。